はようございます。今日はキャンピングカーの顔を洗ったりシャワーを浴びた時の生活排水を捨てるための排水バルブを新品に交換した動画です。音声付きで再編集させていただきました。どうぞご覧ください。繰り返しになりますが、キャンピングカーには手や顔を洗ったりシャワーを浴びたりした水を溜めておくグレータンクと言われている汚水のタンクが床下についています。このグレータンクの排水バルブなのですが、閉めても水が漏れるようになってしまいました。で、新品の排水バルブを購入しました。パッキンやボルト、ナットもついています。で、漏れてた排水バルブは取り外しました。あとは新しい排水バルブを取り付けて完成です。交換するだけなので修理はとても簡単でした。取り外した排水バルブのハンドルはプラスチック製なので割れやすかったのですが、新品の排水バルブはハンドルがアルミ製なのでとても丈夫です。もちろん排水バルブから水が漏れなくなりました。今回の動画は以上になります。ご視聴いただきありがとうございました。